安倍晋三纪念要上展览伫台南登场，台日各界代表拢出席开幕活动，共同缅怀日本前首相安倍晋三。我相信安倍副首相已经离开我们1年了，但他所留下的精神以及他所带来的日本跟台湾的友谊，一定是能够源远流长的绵延下去，而且继续深化包括民间以及整体的各项的一个友谊的发展。展场展出一位日本产经新闻领域记者所翕的上有代表性的100万张经典作品。另外，作为咱台湾唯一举办的社区，知名画家姚旭东特别创作100前总統李登輝甲前首相安倍晋三在天堂飲酒的作品。この写真展通じましてですね、台湾との友好関係をしっかりとやっていこう、そういった思いを持ちながらですね、日々大変なご努力をさせてこられた安倍元総理の足跡をですね、皆さんにたどり感じてもらえればと思いますし、またこの写真展を通じましてですね、我々山口県、そして台湾、日本と台湾とのですね、絆というのがいかに重要であるか、そしてこれをさらに大きく発展をさせていくということが、まさに安倍元総理のご意思に沿うものであると、私は大変強く確信をしているところであります。为着近深化台湾甲日本的交流，伫真防卫大臣岸信夫的牵线之下，台南市甲3号线也正式缔约，当中将针对观光、物产经济等方面进行交流，互两市更加密切，同时为台日外交立下新的里程碑。台南新闻综合报道。